ローズマリーです。すごく育ちました。ということで、今日はね、これを使って鶏ももを焼いてみたいと思います。で、まずはね、仕込みっていうことで、料理はね、8割方もう仕込みで決まるって言いますから、まずはね、仕込んじゃいます。で、夜ね、この北九州ハーブ鶏、これをね、焼いていきたいと思います。最初にね、火が通りやすくするように穴あけ。これやってるとね、皮が縮みにくいですね。で、分厚いところは若干ね、こう切り目をこう入れとくと火が通りやすいです。で、ないところを取って、まずはね、ニンニク忘れてました。まあね、男の料理ですからね、適当ですけどね、まあね、うまいんですよね、意外と。子供たちも大喜び。奥さんも手間が省けて大喜びですね。で、ニンニクができたんで、あ、そうだ。ローズマリー取ってくるの忘れた。ね、さっき庭にあったローズマリーです。今日ね、3枚あるんで、これ水洗いよくして、3つぐらいね。この葉っぱだけね、取る場合もあるんですけど、後でね、取り去りたいとき、めんどくさいんで、このままつけちゃいます。枝付きのまま使います。で、まず最初に、味付けなんですけども、こちら。クレイジーガーリック。これをたっぷりです。出ねえな。案外ね、濃いめの味付けの方ね、うまいんですよ。で、あと塩コショウ、ギャバンの岩塩、ほとんどね
クレイジーガーリックで味付けできちゃいますからね。で4番のブラックペッパー。はい。これで料理酒。醤油。このね、醤油が味噌ですね。で、最後にオリーブオイル。後からね、塗る人もいるんですけどね、私めんどくさいんで、もう最初にね、塗っちゃいます。たっぷりね。で、ニンニクね。ニンニク。切りを、このぐらいですかね。3枚分とかないといけない。で、ローズマリーを入れて、包みますと。はい、これで1個終わり。で、あとはね、こうやってジップロックがご家庭にあると思うんで、これにね、放り込んで寝かせます。で、寝かした方がね、味が染みて美味しいですから、ぜひね、このジップロック使ってください。ということで、あとね、2枚同じことやって、で、同じジップロックにね、寝かせたら、夜のね、夜になったら、焼きに入りたいと思いますんで、お楽しみに。バーベクック純子。人の名前みたいですけども、純子っていう名前がついてるんですね。エレベーターがついてまして、これをぐるぐる回してこの網を上下させます。で、下には桜の薪を、組んであります。今日はね、これを使って焼いていきたいと思います。ヘレ手間紙カーボンです。非常にね、美しいナイフです。
こんな感じで薄いのとかね分厚いのが混じってできるのがね一番長持ちするんで、こういうねフェザーを何本か自然に作っとくといいですね。じゃあね、早速着火なんですけれども、大きいね薪に火を移しますんで、こういったね、ファットウッド使うとね非常に便利ですので、今日もねこれうちの定番なんですがこちらを使っていきたいと思います。すぐにね先に仕込んでおいたフェザースティックにも燃え移りますから、この状態で、松ぼっくりをね入れたいと思います。これご覧のようにすごくよく燃えます。ということでね、この太い薪に、がね沖に変わるぐらいまでこうやって熱してやって、それからね調理にかかりたいと思います。いい感じに仕込めました。ということで早速焼いていきたいと思います。今日使うのはムーリッカのフライパンです。これねすごく便利ですね。うちはねもうフライパンといえばこれをばっか使ってます。でこれを網に乗せてオリーブオイルをかけてエレベーターを落としました。下げました。でねちょっとフライパンを温めて
網がねご得になりますから、安定しますしね、いいですね。で、火加減調整もね、上下のエレベーターができますんで、非常に便利です。じゃん。必ず皮のね側から焼きます。いい感じですね。そしたらね、これホームセンターで売ってます。ね、ちょうどいいのがあったんで買ってきました。蒸し焼きにします。ということで、ぼちぼちかな。どうかな。ほい。お、いい感じじゃないですか。うまそう。ということで、鶏のね、大成功。それでは家族でいただきます。